人のくしゃみは時速160キロ。人がくしゃみをするとき、鼻や口、なんと時速160キロにも達する。これは一般的な高速道路で走る。このような体の仕組みを知ると、ウイルスや細菌が含まれることもあるため、またくしゃみを無理に我慢すると、できるだけ自然に出す方が健康に良い。このような体の仕組みを知ると、くしゃみ一つにも驚くべき科学が隠れていることがわかりますね。雨はやがて蝕むように包み隠し溶けるように流れ街に紛れ